はい、こんにちは、栃木の竹下農場です。今からね、プリグロックスの50倍液を10リッター作りたいと思います。いつものようにね、計量カップに、200cc ですね、を測ります。まあここにメモリついてるんで、メモリでやってもいいんですけど、意外にこれメモリがね、見にくいんでね、はい、別途この計量カップで 200cc を測って入れてます。どこだ、ここ200、あ、ここだ。メモリがね、あちこちたくさんついてるんでね、違うところで測っちゃってもしょうがないんでね、ちょっと見直しました。はい、200cc 測りました。入れます。でちょっと計量カップにね残ってるんで、結構ねこれがね綺麗に洗ったようでも、色が残りますね。かといって洗剤使うわけにいかないんでね、まあ水洗いするしか今のところ方法はないんですけど、はい、まあこんなもんで大丈夫でしょう。はい、そしたら、水道で、水をね、10リッター入れます。30分くらい前まではね、結構風吹いてたんですけどね、5時半近くになってね、風が、ちょっと収まってきましたんで、ちょっと明日ね、出かける予定あるので、じゃあ今日中に降っちゃおうと。朝早くですとね、夜露があるんでなかなかね降りにくいんで、夕方の方がね、どちらかといえば降りやすいんで、5時半過ぎからなんですけど、スタートはね、やることに決めました。そしたらね、ちょうどタイミング悪く、今音聞こえると思うんですけど、住内牧場さんの方で草刈り始まっちゃってうわーマジかよーって言ってね、まあしょうがないよね。ちょっと賑やかで申し訳ないです。はい、10リッター入りました。はい、じゃあね、これからね、まあ30分もあれば巻き終わると思うんでね、はい、自宅の周りと、畑の、周りですね、隣との境界、を除草剤散布して、きます。よいしょ。はい、最後までご視聴ありがとうございました。